ブラックセイントの必殺技、ブラック流星拳。暗黒ペガサス。あまり遅いのでおじけづいたのかと思ったぜ。問答無用。暗黒流星拳。またの名を国士剣とも呼ばれるブラック流星拳は、相手の全身の血を濁らせ死に至らしめる。アニメでの技の読みは暗黒流星拳。富士の風穴にてブラックペガサスが使用した聖夜と同じペガサス星座のブラッククロスをまとう闘士。アニメでの呼び名は暗黒ペガサス。原作と同様に神聖クロスの防御力に全く歯が立たなかったが、聖夜のペガサス水星剣と同様、一点集中の剣によって聖夜に一矢を報いている。アニメでは顔及び肌の色も変更されていた。聖夜との対戦では先手を取り、数発の剣を命中させるが、ペガサスの神聖クロスによって防がれた。その際に聖夜が以前のクロスなら致命傷だったと発言したことから、直接的な破壊力もある模様。聖夜の流星剣を受けて敗れ去る。しかし国士剣の毒はクロスを突き抜けて聖夜の体に及んでおり、徐々に蝕み苦しめた。指一本。一本だ。君と私の実力の差がどれほどあるのか、今までのはほんの小手調べという証拠に、この指一本で君を吹っ飛ばしてみせよう。ブラックドラゴンが使用した技、暗黒四天王の中で最強の実力を持ち、人差し指一本のみで紫龍を吹っ飛ばした。特に技名のついた攻撃を繰り出すことはなかったが、その威力は圧倒的であった。紫龍と同じドラゴン星座のブラッククロスをまとう闘士。アニメでの呼び名は暗黒ドラゴン。敵に対しても常に君と呼び、味方を倒した敵を称賛したり、戦闘中優位に立ちながらも相手の体調を気にするなど、紳士的な振る舞いが目立つ。友情を信じておらず、実刑である伏龍が倒されても何とも思わなかったが、友情を信じて死すら覚悟する紫龍の姿に心を打たれる。決死の覚悟で繰り出された昇龍波を受けてもすぐには倒れず、血止めの神王点をついて紫龍の命を救った後、力尽きた。アニメ版では伏龍と呼ばれる兄は登場していない。ブラックブリザード。暗黒スワンの恐ろしさを肝に銘じたあの世へ行け。行くぞキングナス、受けてみろ。暗黒ブリザードの恐怖を。黒い雪の結晶を相手に放つ。空気中の毒素を込めた黒い陶器を操り、その威力は炎すら凍らせると豪語する。この毒素によって相手の反撃を防ぐ効果がある。アニメでの技名は暗黒ブリザード。ブラックスワンが使用した氷河と同じ白鳥星座のブラッククロスをまとう闘士。アニメでの呼び名は暗黒スワン。氷河とは2度戦うことになるが、初戦から氷河に圧倒され、黒い陶器は氷河の薄皮1枚を凍らせたに過ぎず、2度目の対戦では全く通じなかった。氷河の狩り草で動きを封じられ、ホーロドニースメルチを受けて氷の柱に固められる。氷河はブラックスワンの命までは取らず、脱出できるよう右腕のみは凍らせずにいた。しかし残された力を己のために使わず、自分の眼球をえぐり取って一騎のもとへテレポートさせ、氷河最大の剣の映像を伝えた。敗れはしたが潔く、最後まで暗黒四天王としての誇りを守った。アニメでは一気に氷河の剣を伝える手段は目をえぐるのではなく、ヘッドギアの白鳥の頭部分に敵の剣を記憶する能力があると設定されており、これを折り取って届けるよう変更されていた。ブラックファングネビュラ。ならばとっておきの鎖を食らわしてやる。お前の命を吸い尽くすまでもはや離れることはない。死ねアンドロメダ。相手に向かって黒い鎖を投げつけ、相手にまとわりついた鎖が蛇に変化する黒い鎖を操る。アニメでの技名は暗黒ネビュラチェーン。富士の風穴にてブラックアンドロメダが使用した春と同じアンドロメダ星座のブラッククロスをまとう闘士。アニメでの呼び名は暗黒アンドロメダ。崖へ転落する聖夜を助けようとして身動きができない春に対して攻撃を加えた冷酷な男。ブラックドラゴンからは狩猟一騎の実弟であることから早くとどめを刺すように指示されるものの、ブラックファングネビュラの特性を利用し徐々に痛めつける攻撃を行った。しかし聖夜が崖下へ落下し、激怒した春の反撃を受けネビュラチェーンの前に散った。暗黒鳳凰玄魔剣。この世にフェニックスは2人もいらん。
俺こそ真のフェニックスであることを思い知らせてやる。おお、剣魔剣。強力な幻覚にて支配する技。一騎を苦しめたがエスメラルダへの思いの前に技を破られている。ブラックフェニックスが使用したアニメでは暗黒フェニックス、原作では少なくとも5人存在し、グラードコロッセオからゴールドクロスを奪取して逃走した。そのうち4人は手負いの上にクロスをまとっていない聖夜や紫龍に倒されている。残る1人は一気にそのことを報告するシーンで登場したが、その後の消息は不明。総数15人の影武者たちのほか、ジャンゴの懐刀として影武者よりはるか上の実力者が1人いる。デス・クイーン・インフェルノ。ラエーフェニックス、デスクヒントを地獄の炎も。相手に向かって灼熱地獄級の炎を放つ。空気と剣の摩擦熱によって岩を溶かして溶岩状にして攻撃する技とされる。ブラックセイントの首領とされるジャンゴが使用したフェニックスのクロスを所有していたが、クロスからは認められずまとうことができなかった。暗黒四天王を倒した一騎と対峙するが、幻魔剣の前に瞬殺された。力こそ全てとするブラックセイントたちを統率していたことから相当な実力者とする説もあるが、一騎はジャンゴより暗黒四天王の方が実力は上としている。アニメでは一騎が暗黒セイントの首領となった時点ではジャンゴは島を離れており、一騎が島を去った後にジャンゴが暗黒セイントの首領となり、島を完全に掌握したとされる。聖夜たちがサンクチュアリへ乗り込む直前にアーレスの指令を受け、デスクイーン暗黒スリーラを従えて一騎に挑戦を挑むが、一騎の幻魔剣の前に敗れ去っている。最後まで動画ご視聴ありがとうございました。ご意見やご要望のコメント待っています。ではまた次の動画でお会いしましょう。See you next time.